はい、おはようございます。おはようございます。ということで、はい、前回の動画に引き続き、はい、ルアー紹介第2弾、もう一種類、もう一種類ですね。はい、これ結構今話題の来てますね。来てるね。来てるやつです。なんて名前？こちらはラグゼのラフィン170っていうジョイント系のルアーですね。これもね、ちょっとお先に使わせていただいて、ご好意で。僕より今釣ってる。僕もラフィン大好きなんで。初バスもこれやった。そうやね。そうです。ちょっと使い方違うの僕ら。そうですね。人によってだいぶいろいろあるタイプのルアーです、ね。でっていうのは、まあアクションは後で水中動画をお見せするんですけど、基本トゥイッチング、首振り、首振り、ね、このルアーはすごい、なんちゅうのかな、こっちの操作の入力に対して素直なんですよ。エラーしない。絶対にどんなリズムでドンドンドンとかでも絶対ちゃんと左右に首振ってくるんですよ。だからそれぞれいろんな使い方ができるね。これも一作くんが、あ、僕からでいいんですか。某淀川の、某白北ワンド、某白北ワンドで、某岡村ワンドも、某岡村ワンドでも釣ってる動画があるんで、さっきどうぞ。これラフィン、ラフィンでボス釣れました。これはまた40ぐらいかな。 OK、 よし、どこ行った、どこ行った、見えた、まあまあでかいやろあれ。おっしゃ、おら、釣れた、釣れた、ふっといわこれ。50はないな。せやな。うい、動画撮れてる？撮れてる。はい、釣れました。ラフィンで。あれ、おっしゃ来た。ヤッホー。ネットないんで。大丈夫です。かわいいな。よっ。やったー。バックシですわ。バックシ。釣れました。いいとこかかってる。
可愛いですね。いいサイズ、ナイスフィッシュ。ありがとうございます。ほいほい。まあバスメインですかね、こいつは。結構シーバスも釣れたんですけど、とりあえずバスの説明からじゃあさせてもらいますね。まあ見てもらったら一番の特徴なんじゃないですか、ね、このワンジョイントっていう、普通2箇所で連結されてるところがワンジョイント、一つ一箇所だけでつながる、リップレスでワンジョイントって今までなかったからね。そうですね、ないですね、確かに。リップ付きはあるけどね。そうです、うん、見てもらったら分かるで、こんなねごっつい金具ついとって、こことのこの干渉音がこうキュッキュッて鳴る音が鳴って、うんうん、皿でも鳴るもんね。鳴りますね。ここ出しでも鳴る、はい、でまあ左右の動きはもちろんなんですけど、上下のこの動き、うん、もう倒れるんじゃなくてもはや回るぐらい可動域が広くって、そのおかげでしっかり首振って狭い範囲でもネチネチ誘えるルアーになってて、ひねりが入るんですよね、すごい、うんうん、なんかロールするっていうか、こう倒れ込む、で一回倒れ込んで頭上げてっていう、このアクションあるじゃないですか、うん、でその後も余韻で止めた時に後ろのボディがちょっと揺れてるんですよ。それが個人的には効いてるんじゃないかなって思ってます。某淀川ではどんな使い方してるの？某淀川ではそうカバー際でのトゥイッチングがやっぱり多いですかね。カバーブッシュと護岸の角に向かって追い込ましたりとか、本当木が倒れとって、あの投げれる範囲がもう5メーターぐらいしか引かれへんのちゃうかなっていうぐらいのところでも投げて細かく首振らしてドンって飛び出させてくるみたいな。ああもうネチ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 。そうです。で細かいそのなんていうの、狭い範囲でリップ付きのそういうビッグベイト入れちゃうと、そのリップの溝押しが強すぎて嫌、うん、ってなって意外と食わへんかったりとか。あるね、それはよくある、はい、あのスッてくるけど、うん、スッて強すぎみたいな感じでいっちゃうこととか、うん、特に春先よね、うん、フリスポーンとかは結構選ぶんでね、うん、好き好みがあるから、うん、かといって普通のリップレス入れてもうたらもう滑りすぎて射程圏外から、ね、圏内から出てしまう、離れてしまうね、うん、ルアーが。でもうその 5m の範囲も一瞬で通り過ぎちゃって結局釣れない、うんうん、チャンスが少ないなんですけど、まあラフィンはこのね、ほんまリップレスやけどちっちゃいリップみたいなものがあるんですよね、うん、ここ顎のところあるね。これのおかげでちゃんとブレーキかかってくれて、で細かく首振りができて、まあ強すぎない水押し。でもこのボディにしたら結構水押してる方なんですけど、このサイズ感的に、うんうんうん、だけどこのリップ付きよりかは全然その魚が嫌がるような強さじゃないっていうか、あーなるほど、アピールはしっかりしてくれるけどちゃんと食わせるサイボディのサイズ感でって感じですかね。あまあラフィンに関しては針は順付けで、はあはあ、僕はただ巻きもするんで、ただ巻きしたらこう S 字でも動くんですよね。なんかゆるい S 字よね。そうです、本当ゆるい S 字で、特にそれが2月末僕が発話すった時期なんですけど、その時期がめちゃくちゃそれで反応良くって、他のビッグベッドやったら全然反応しんかったのに、それやとラフィンやったら反応が出て、でっかいバスだもんね。はい、あれも55ぐらい超えてるぐらいかな、ちゃんと測ってへんから。太いやつね、4キロぐらいしてたもんね。あれめっちゃ太かったです、うん、それはもうゆっくり巻いてきてでちょっとだけ得意な首振りでクイックイって、ここぞというところでは首振らしたらドンと食ってきたような感じです。そういうのはウェイト足してるの？そうです、今は、ここに足してますね。どれぐらいなん、それ浮力？これでもうほぼサスペンドぐらいですね。じわーって浮きますけど、もう超デッドスローフォーティング。そうです。でまあここに貼ることもあるんですけど、ここに貼ったら、S 字が綺麗に書くようになる。で頭に貼ったらどんどんレンジが入っていくように、うんうんうん、レンジ入れやすくなります。でここやったらまあそのルアーのアクションとか姿勢を変えずに浮力だけ落とすみたいなイメージで、僕はここに貼ることが多いです。はい、もう僕の説明いらんの？いらないですか？した方がいい？お米さんもちょっと使い方僕とちょっと違うと思うので。そうやね、使い方だけやった。そうです。はい、じゃあほぼほぼねこのルアーの特徴は今リサが説明してくれてないけど、これねこう首振るときに頭下げて
こう分かります？こうなって潜るんですよ。こうなってこういう風にね、うん、下に入るでしょ。テールがこうほぼ水平ぐらいをキープしてるんやけど、止めるとカッコンって戻ってフッて浮く、こういう風に。で僕はそれを使ってもうね、トントントンってすごいゆっくりのテンポでトントンってやると、トンってこうゆっこうトンって首振って下向いたんが戻ります、ちょっと浮きますぐらいで、またトントンってこうワンアクションで複雑な動きをこう頭こうケツでこうするんですよね。それで例えばね、琵琶湖とかで南湖東岸のリップラップエリアのショアラインついとるでしょ、魚春刺してきてるやん。ため池とかでも護岸の岸沿い、夜特にあのね、岸にこうやって岸向かってこうやっておる、そいつに向かってもう目の前でトンとこういろんな動きをトンフワトンフワトンフワみたいな。でもゆっくりでもね、切れるんですよこいつ、キュッて。一瞬のアクションは結構切れてるから、ふってやったらこうほにゃほにゃって動いてるんですよ。もうそれでネチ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 刺すで釣ってんのが今一番かな。でシーバスはね、もうタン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 、うわータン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 、うわーってやってリアクションで引っ張って浮上でこうっていう使い方が。アマテラスでもすごい反応良かったですもんね。そうやな、良かったね。動画は撮れなかったっていう、まあ使い方が多い。結構ね、そのだからそのゆっくりトントンっていうアクションでもタタタタンっていうのでもちゃんと首振るんですよ。だからマイクロベイトとかでできる、これ普通にマイクロベイトで出せる、ベイトのサイズ関係ない、マイクロベイトのところにダダダダダダンってふー。実際それでも結構去年の秋、マイクロじゃないですけどちょっとちっちゃいボラとかおるところですごかったよな、うん、何バイト出んねん、何バイト出んねん、全部乗れへんけどでもまあまあバイトはもうものすごく取ってるんで、歯型がこんなんなるぐらいなんでガッツリ入っとるっすね、映ってるんか分かんない、うん、これねラフィンミスターとゆるい S 字書くっすよって言ったでしょ、うん、これフックをね、今これ前が1本後ろ2本くるようになって、これね逆付けにするでしょ、針を前2本、リアも前2本にするじゃないですか。ほんならあのねこう S 書かなくなる、うん、ちょっとくねりながらね I 字で早巻くと S 書くんやけど、早巻いたら S 書くんやけど、ゆっくり巻いたら S 書かなくなって、そういうちょっとした違いで動き変えれるから、ぜひまたやってみてください。現場でねペンチあったらくぐって回したらスプリットリング変えたらいい、向き変えたりだけなんで、それで要はね、あの例えばインレットジャーってなってるところでこう S 書いたら鬱陶しいなと思ったら、こうインレットでポイッとこう流れに乗せるたりとかするとこだことあるじゃないですか。その時にちょっと針逆にめんどくさいけど変えて、こんなこう流れに乗ってこいふんにゃふんにゃふんにゃってこんな感じになる、ふんにゃふんにゃってっていう使い方もね、まあ、いろいろそうですね。ちょっと今日ペンチないんであのその動画ちょっと撮れないんですけど、もうやってみてください、すぐあほんまやってなると思うんで、まあまあそんな使い方です。ちょっとまた水中動画を撮りましょうか。